愛する人に確実にイエスと言わせる女性にはこんな特徴があるんです。こんにちは、小川健二です。このチャンネルでは人間の思考や行動の本質にフォーカスすることで恋愛や仕事などあなたの日常をより豊かにしていくためのアイデアやヒントを紹介しています。動画はほぼ毎日更新しています。最新の動画を見逃さないためにもチャンネルの登録をよろしくお願いします。また僕への個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションまでお越しください。愛する人からいつも回答を曖昧にされてしまったりノーと言われてしまう人がいる一方でいつもイエスと言われる人もいる、この違いは一体どこにあるのかというお話、今日は代表的なものを7つご紹介をしていこうと思います。いわゆる話し方の問題というか、愛する人とのね心を近づけるためにどんな発話の仕方をすればいいかという話についてはこういうセミナーなんかでも詳しくご紹介をしています。こちらに画像が出ていまして日程場所は下の概要欄説明欄にリンクが出ています。こちらにも同様のリンク出ていますのでこちらから日程場所をご確認いただいてご都合よければお越しいただくとね、今日のお話をより深掘りした話であるとか、また普段 YouTube ではあんまりやらないようなあんな話やこんな話など盛りだくさんでお送りさせて上げていますのでこちらにお越しいただければいいんだが、今日は主にねこういうことを普段言う人、こういう話し方をされる人っていうのは好きな人から大概イエスと言われるよね、少なくとも曖昧にされたりとか、ノーと言われてしまうことってあんまりないよねというそんなお話ご紹介をしていこうと思っています。もちろん状況とか環境とかねお相手との関係性にもよってここでお話しさせてあげる話全てのケースに当てはまるかというとそういうことでもないので個別具体的なご質問ご相談については僕の個別セッションにお越しいただくとあなたの状況や環境そして心の状態をお伺いさせていただきながらより実践的なアドバイスをさせていただいたり問題解決が必要であれば問題解決のためのお手伝いをさせていただくこともできます。これも下の概要欄説明欄にリンク出ていますからこちらからホームページ飛んでいただくかこちらにも同様のリンク出ています。こちらからホームページ飛んでいただいてご希望の日時ご入力いただいてお申し込みください。近畿の日程が大変混み合っていてご希望の日時のご予約がすぐには取りづらくなっています。ご予約いただく際には少し先の予定を余裕を持ってお申し込みください。ということで今日は好きな人からイエスをもらう女性の特徴ということで代表的なものです7ついきたいと思います。そのうちの1つ目はこちらです。はい、お相手の利益をねちゃんと話をすることができるという言ってみれば当たり前といえば当たり前なんですけど自分の思いを一方的に伝える、それは確かに大事なことではあるけども、じゃあそれによってねお相手がどんなメリットがあるのかっていう話よね。私はあなたのこと好きだからあなたのこと大切に思っているから、いやそう思ってくれてることは嬉しいよ、だけどもそれによって僕の生活なんか変わる、僕にとってなんかいいことあるってどっかで思うじゃないですか。それは逆の立場でもそうですよね。あなたもね、いや僕は君のこと大切に思ってるんだ、いやいやそれはありがとう、だけどだからといって私何っていう風になってしまうじゃないですか。例えばビジネスなんかでもね、これちょっとお客様にご提案差し上げたいんです、ぜひね使っていただきたいんです、使ってくれないと困るんですよ、うちの会社潰れちゃうんですよって言われても、いやいやそれはわかるけど勧めてくれるのも嬉しいけど、じゃあそれなんかどんなメリットがあるわけ、うちそれ買ってっていうふうにどっかで思うじゃないですか。それと同じ話ですよね。だから私はあなたとね、お付き合いしたいと思ったのによ、だけどお付き合いすることによってあんたにもこういうメリットあったりするよね、私とご飯食べに行ったりすると、こういうメリットがあったりするし、もうここの料理だったらあんたもそこで好きだって言ってたからすごく美味しいと思うんだよね、楽しいと思うんだよねっていうことをちゃんと言えるかどうか、もちろんその言い方とか伝え方の問題はあるけども、単にね自分の欲求を一方的に伝えられても、はいそうですかということで、それは男性も女性もね、同性同士でもビジネスの関係でも終わってしまうお話なんでね、自分にとってメリットがあるからそれいい話だよね、自分にとってそれはすごく都合のいい話だから、あそれぜひ乗っかりたいねって思う話なんで、そこをねちゃんと提案することができているかどうか、それについて話をできているかどうかっていうことがすごく重要だというね、そんなお話でした。さあそして2番目はこちらです。はい、1番目の話に絡めてなんですが、要望はね明確にしてあげることです。1番目で申し上げたようにお相手のベネフィット、お相手の利益をちゃんと提案してあげる、同時にねやっぱりあなたも具体的に何をどうしたいのかということについてちゃんと話をしてあげないと、じゃあ俺は何をすればいいんだという話になってしまう、私はもっとあなたに大切にされたいんだ、愛されたいんだってね、言う気持ちはわかるんだけど、いやじゃあどうすれば君は愛されているというふうに実感されるわけ、俺は何をすれば君は納得するんだということについてしっかりと説明をしてあげるから、じゃあそうしようって話になるわけですよね。それがないまんま大切にされたいとか愛されたいと言っても、
そうね、その気持ちはわかるよ。でもまあ何をすればいいかわかんないから、うーんっていうことに終わってしまうと、いやそんなものはさ、察するのが当たり前だっていうふうに言うかもしれないけど、でも愛されてるとか大切にされてる実感っていうのは個人差がみんなあるわけだし、みんなそこの価値観とか考え方ってのは違うから、しっかりと言葉にして伝えてあげないと何をどうしていいかわかんないんですよね。だから曖昧なまんま、まあちょっとじゃあいいやということで距離を置かれてしまうという話、まあ、先日もねこんなお話でご紹介させてあげたと思うんです。ちゃんとね具体的に何をどうしたいんだ、何をどうしてほしいのかということをちゃんと伝えてあげるから、お相手はあなたに対してやるべきことをやることができるという話。こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先もある。だからあなたがね彼に対して何か言ってるにもかかわらずそれを OK してくれないとかイエスと言ってくれないっていうのは、彼が自分が何をしていいかよくわかんないというか、あなたが何を求めてるかっていうのもということで、まあ薄ぼんやりとしていてよく見えないから、まあじゃあいいかということでそのまんまスルーされてしまっていることも少なくなかったりするから、そこをね改めてお考えになってみていただくといいのではないでしょうか。さあそして3番目はこちらです。はい、自信を持った発話なんですよね。あなたがねお相手にとって利益がありますよ、私はこれをしたいんですよということについて、やっぱりどっかで自信なさげに弱々しく、ごめんね悪いんだけど、私本当はあなたにこういうこと望んでるわけじゃないんだけど、悪いんだけどこれお願いできないかなっていうふうに、まあ妙に卑屈になってみたりとかね、いやあなたにこれはちょっと役に立つかどうかわかんないし、これは言ってる私もよくわかんないんだけどどうかなって言われたら、いやじゃあいいよって話にそらなってしまいますよね。いやこれあんたにとってねとっても役に立つ話だし、あんたにとって絶対メリットのある話だから、これちょっと一緒にやろうよとか、まあ私ね今こういうふうにやりたいと思ってるし、まああんたと一緒にこれをやりたいと思ってるから、これ一緒に行こうよっていうふうに、まあ当たり前のように自信を持って言われれば、あそうだよね、わかりましたっていう話ですんなり終わる話なのに、まあ、やっぱりねどっかでこう嫌われたくないとか、どっかでこうお相手にネガティブな感情を抱かれたくないと思って、こう下で下で卑屈になって何かを言おうとするから発話に自信がなくなっている。聞く方とすれば、まあ、自信なさげだし、なんかちょっとこれ俺も乗っかるとあんまりメリットなさそうだし、まあそもそもね彼女が何したいかっていうのも彼女自身もよく分かってなさそうだし、まあじゃあいいかなというふうに流れていってしまうことある。これは、男女という話だけではなくてね、やっぱりビジネス上の関係でも同性同士でもあったり話する話だから、やっぱりあなたがねこうしたいと思ってるんだったら、それは自信を持って発話をすること、お相手にとってこれは絶対ベネフィットがありますよ、利益がありますよっていう話だったら、まあ、それちゃんと自信を持ってさ、こうなんよ、いやあんたにとって絶対メリットあるからねっていうことを伝えてあげれば、お相手はね何て言うかっていうと、もうお分かりの通り、あはいっていうふうに言うようになるので、ぜひ自信を持った発話を心がけてみてください。さあそして4番目はこちらです。はい、機械を読むことができるかどうかなんです。人はその場その時その状況その時の気分によって考え方や意見が変わってしまうことがあるんです。その時の選択はその場その時その状況の気分に応じて変わってしまうんです。あなたがね彼に対してこれをやってほしいなと思っても、どう見てもその話を聞いてくれなさそうな場面ってありますよね。あ、どう見てもちょっと忙しそうだったりとか、どう見ても気持ちこっち向いてないなっていうことが分かったりするときあるじゃないですか。そこでねその状況を無視してガンガン行けば、そりゃちょっと今忙しいから無理だよ、いや今俺何やってるか分かる、葬式の準備だよ、ここでさ、ね、ご飯行こうとか言われてもそれは無理でしょっていうふうに、まあ、それは言われてしまいますよね。お相手が何をやってるかとか、お相手のね状況とか環境がどういう場面であるかということをちゃんと冷静に見ることができるかどうか、単にね自分が好きだからとか、気持ち焦ってこれ伝えないと自分の気持ちが収まらないからとか、彼の気持ちがどっかで離れていってしまいそうだから急がなきゃみたいなことで、お相手のことを無視してとにかく自分の欲求だけを伝えようとして言葉にしたところで、それお相手に伝わるかって言ったらそれは全く伝わるわけないですよね。まあ、だからこそお相手の状況をちゃんと見れるかどうか、お相手をねちゃんと今こっち向いてるかな、あ今話をしてもいい状況だ、あ今話をしてもいいタイミングだぞということを見ることができる人っていうのは大概イエスをもらえるんですよね。そこを全く無視して自分の欲求優先でガシガシと行くから、いやちょっと無理だよとか、あちょっともうその話今度にしてって言って、まあ、今度になって話そのまんま流れてしまって終わってしまうことがあるから、まあこれもね当たり前といえば当たり前なんですけど、どうしてもこう恋愛感情とか、まあ、好きっていう気持ちが先行してると、とにかくね言ってしまえみたいな話になってしまうことがあるので、まあ、その機会をしっかりと読むことができるか、特にまあ
お相手がね既婚者である場合とか、あなたが既婚者である場合なんかも同じ話ですよね。それぞれみんな立場があるわけで、その立場や状況をちゃんとね見ることができて、冷静に考えることができるから、まあ、その関係ってねうまくいかせることができる。特にまあ不倫の場合はねこういうことが多いというお話ご紹介差し上げました。こちらに画像が出ていて、こちらにリンク先も出ています。関連する動画他にもいくつかご紹介差し上げているので、チャンネルご登録いただいてね合わせてご覧になっていただければいいんだが、まあ色恋の話に限らずね、まあ、人は常に状況とか環境とかそのタイミングに応じた選択をするので、そのタイミングをしっかりと読み解くことができるかどうかというのはとても重要な話だというお話でした。さあ、そして5番目はこちらです。はい、まあ、だからこそではあるんだが、必要に応じてね待つことができるかどうかですよね。お相手がね忙しいとか、あなたの方に気持ち向いてない、また、最近ねちょっとお相手と関係がぐちゃぐちゃっとなっちゃいましたと、まあ、その時に、まあ、これ以上何言ってもダメだなとか、今は伝えてももう気持ち伝わることがないよねって言ってる時に、無理やりねこっち向けやということを相手の心にね何か、小細工をしようとしてみたりとか、強引にね自分の気持ちを押し付けようとしたところで関係ますます悪化していくだけだし、それはイエスというどころかさ、もう完全に脳の力が強くなっていくだけの話だったりするから、じゃあそういう時はどうすればいいかって言ったら、もう待つしかないんですよね。クールダウンするしかないんです。待ってる間にね彼の気持ちが本当にどっか行ってしまうかもしれない、待ってる間に本当にねお別れになってしまうかもしれない。でもそれは残念だけど、ご縁がなかっただけの話だから、もうそれはねそういうもんだよというふうに割り切っていくしかないわけで、だってそこでさぐちゃぐちゃやったところで結局ねご縁がないどころか、完全にいずれはつながったかもしれないご縁もそこでぶった切ってね、お互いが険悪な感じで終わってしまうだけの話じゃないですか。ダメな時に何やったってダメなんで、もうそれはね待つしかないんです。じゃあいつまで待てばいいんだって話をさよくされる方もいるんだけど、それはお相手の状況とかあなたの状況とかね、お互いの関係性によって一概に言える話ではないんだけど、ただ今はどうにもならない以上は待つのが得策だし、そこでぐしゃぐしゃにすればするほどね、お互いの関係っていうのはますます悪化していくだけだし、イエスと言われることがあるかって言ったら多分ねないという話なので、まあ、そこで待てる人が結局最後はイエスと言われることが多いですよねという、そんなお話でした。さあ、そして6番目はこちらです。はい、まあ、今の話とねまた若干ちょっと矛盾するように聞こえるかもしれないが、一度で諦めないことなんです。先ほど申し上げたようにね、やっぱり人は状況環境タイミングによってその選択が変わるんです。今話をした話がノーと言われることがあったとしても、それはその場その時その状況でノーだっただけの話なんですよね。あなたがお相手とのタイミングを間違えてつい言ってしまいました、ノーと言われてしまいました。でもそれはその場その時その状況での彼の選択はノーだっただけの話だって、待って、そして時間が経って状況環境変わりました、だったらそこでもう一回ねアプローチしてみても遅くないんですよね。そしてその時にまた状況環境変わっていればイエスになる可能性もあったりする。まあ1回2回ぐらいはね、まあ、やっぱり状況環境の、まあ、せいということだ、まあ、そういうことが原因でノーということがあるかもしれないが、さすがに3回目ノーって言われたらさ、もうちょっとね完全にノーなんだなというふうに思っていいかもしれないが、軽くさちょっとね今は忙しいんだよねとかね、あちょっと今無理だわとか、あちょっとそれごめんねって言われたから、それで終わりではなくて、改めてねじゃあ状況環境変わるのをちゃんと待って、その上で、あもう一回行ってみようかなと思った時にもう一回行ってみて、その時にイエスっていう風に話が変わることなんかいくらでもあるんでね。だから一回ノーと言われたから終わりっていうことではなくて、やっぱり状況環境をねいくら読んで、そしていくら待ってみたところで失敗してしまってね、やっぱりノーって言われてしまうことはあるんですよね。だからそこで永遠に終わりじゃなくて、あノーなんだということで、その時は一回引いて、また別のタイミングで、もう一度ねチャレンジ、まあもう二度ぐらいチャレンジしてみて、結果それでイエスというふうに言われることがあるという話、まあこういう話の中でもね差し上げましたよね。まあ、話し方の基本としてはやっぱり一回言っただけで伝わんないこととかね、やっぱり一回言っただけで分かってもらえないこと、あるので、こういう、画像が出ていて、こちらにリンク先もあるので、まあ、この辺りの話もちょっと参考にしていただいて、まあ、ちょっとダメだったからね、ああもう終わった、ダメだ、もう彼との関係はこれでもうさようならだというふうに決めつけるのはちょっと待てと、まあ、もちろんねだからそれ昨日のと言われて今日ね行ってイエスになるかさ、そんな話はないわけで、だから間で待つっていうプロセスは必要ではあったりするんだけど、もう一回ねちゃんとアプローチをしてみてはいかがでしょうかというお話です。
さあ、そして、最後7番目こちらです。はい、まあ言ってしまうとね、身も蓋もないんですけど、イエスと言ってくれる人にちゃんと話をしてくれるかどうかなんですよね。何を言ってもダメな人には何を言ってもダメなんですよね。アパートに住んでる人にね、太陽光のパネルをつけませんかって言われたって、いやそれはつけられないし、それは無理だから、あ、やっぱりちょっと私の説明の仕方が悪いんかな、もう一回太陽光の勉強しなきゃ。いやだからアパートに賃貸で住んでる人にどうやって太陽光のパネルをつけるんだって話でしょ。そうじゃなくて、だったら一戸建ての人にさ、ちゃんとアプローチをしなさいよと。一戸建てでね、まあ省エネとか考えてそうな人がいたりするわけだから、世の中にはね、そっちに行って話をする、それをしないで、あ、なんか私はやっぱり話し方が下手なんだとか、あ、やっぱり私にご縁がある人がいないんだということではなくて、ちゃんとあなたの話を聞きたいと思ってるし、あなたの話をしっかりと受け入れたいと思っている人はいるんですよね。こんな話もね、よく差し上げてます。まあ、僕はね、牛乳嫌いなんですよね。牛乳嫌いな僕に、牛乳のプレゼンされても僕は絶対飲まないんですよね。じゃあプレゼンする人が悪いんかしたら、全然そんなことはないんです。じゃあ牛乳がなんか問題あるんかしたら、問題ないですよ。それ確かに美味しいでしょうし、まあ、健康にもいいんでしょうね。ただ俺は嫌いって言ったらそれだけの話ですからね。だったら俺じゃなくて他の人にプレゼンしろよと。牛乳好きな人いっぱいいるわけだからっていう、まあそれだけの話なんだけど、その感覚の違いとか、まあ、やっぱりその好き嫌いでね、どうにもならないことっていうのはあったりするから、まあ、そこでどうにもならないことをどうにかしようとしたところで、ますます関係おかしくなっていくだけの話なんでね。ただ時間によってね、まあ、牛乳嫌いな人が好きになる可能性もあったりするわけだから、まあ、そういう意味では待って再アプローチをすることはありではあるとは思いますけど、ただ今の時点でさ、それはもうあなたのプレゼン能力だとか、あなたの人間的な魅力がとかね、まあ、女性としての魅力がっていうことは全く関係なく、ダメなものはダメっていうふうに思ってる人もいるわけだから、そこに対してアプローチをするよりは、あなたをちゃんと受け入れてくれる、あなたの話を聞きたいと思ってくれる人に必要に応じてね、ちゃんと機会を待って、そしてまあ繰り返してもね、アプローチをしてあげることによってイエスと言われることはあるという、そんなお話です。さあ、ということで全7項目をご紹介させていただいています。男女の話に限らず、同性同士でも、お仕事上の関係でも、当たり前といえばね、当たり前の話ではあるし、この当たり前の話をね、何を今更というふうに思われる方もいるかもしれないが、でもね、男女の関係の話になった瞬間にこの当たり前の話は全部吹っ飛んでね、とにかく自分の思いを伝えたい、この思いを分かってくれないあいつはクズ男だってね言ってみたり、この思いを伝えられない、これを分かってもらえない私はダメ女だみたいなことを自分で自分自身を責めてみたりして、話をややこしくねしてしまうんだけど、単純に必要なプロセスをしっかり積んでいけばいいだけの話なんでね、男と女とはやっぱり人と人との関係だから、そこのプロセスを間違いさえしなければ、まあ、最後の最後ね、イエスというかノーというか、もちろんね、結ばれるか結ばれないかっていう問題はあったりするんだけど、後になってああしていけばよかったんじゃないかとか、こういうこと言っておけばよかったんじゃないかみたいな、よくわかんない後悔とか執着みたいなものはなくなっていくんで、ちょっとね、自分の思いが伝わってないんじゃないかなとか、どうしてもこう独り弱いになってしまってるんじゃないかなって思ってる時には、まあ、この辺りの話をねちょっとこう思い出していただいて、またこれを具体的に掘り下げていくためにはどうすればいいのかということについては、僕のね話し方講座に来ていただければ、まあ、その辺りで、必要に応じた軌道修正をしながら、あなたの思いをしっかりお相手に伝えて、そしてお相手からイエスと言ってもらえるようになるという、そんなお話なので、参考にしていただけるようであれば参考にしてみてください。現場からは以上です。